こんばんは。7月24日午後7時になりました。352回ですね。ちょうど松島なんですけども、最高気温は30度だっていうことでね、雨が降ったり止んだりで暑かった。今ね、慌てて帰ったらね、慌てて帰ってね、シャツがね、絞ったら水出るぐらいね、すごい暑さでしたね。もうびしょびしょで、もう、脱水症状ですよね。ということで今、勇敢ね、慌てて持ってきたんですね。こう一面ね、主張家系の、ダメだな、これは官邸関与の有無、主張対立ってね、これね、どうなるんでしょうね。まあいいや、抹消甲子園ね、佐久長聖と5対4。抹消がまた、甲子園に出場ですね。というような、勇敢の記事です。ということで、今日なんですけども、仲間で楽しくパン作りということですね。綺麗なね、女性お三人おいでいただきました。小林さん、よろしくお願いします。半田さん、よろしくお願いします。長谷部さんと、よろしくお願いします。その早速なんですけれども、小林さん、そのパン作りは何人ぐらいでやられてるんですか？はい、あの仲間は17人でですね、あのいるんです。で、まあ、開催当日都合のつく人で、パン作りをしてます。この前一番近いのが7月18日にやりまして、その時は11人だったんですけど、はい、このメンバーで。みんな若い方ですね。そうですね、みんな30代あ、違う、メンバーにか、違う、あ、40代ぐらいかな。はい、もうちょっと、はい、もうちょっとはい、わかりました。そのグループの名称っていうのはどうなんですか？名称は、はい、あの名称は、はい、笑わないでくださいね。はい、はい、ハマっちゃった、ハマっちゃった、はい、わかりました、はい、はい、J グリーン長野女性部豊坂支部です、あ、そうですか、はい。女性支部っていうので作ってるんですか？そのパン作り研究会とか同好会みたいな名前ないんですか？そうですね、あの特に研究会とか同好会ではなくて、まあ、女性部で、豊坂支部っていうところでやってるんですけど、まあ、最近はあの主にパン作りやってますけど、まあ、あの新年会でそば打ち講習会をやったり、2月にはあの小物作りやったりとかね、いろんなことやってるんです。まあ、これからもパン作りの他にもいろいろやっていきたいなというふうに思います。で、主にはパン作りなんだね。今はですね。今はね、はい、はい。で、これいつ頃から始めたんですか？あのグループっていうか、あの、結成したのは、支部が結成されたのは去年の7月なんです。で、パン作りは、まあ、今年の1月から。あ、なるほど、はい、結成されて1年ぐらいなんですね。そうですね、で、その結成っていうか設立するそのきっかけっていうのは何かあったんですか？はい、あの豊坂野菜生産組合っていうのがありまして、まあ、そこにいる人の妻っていうんですね、その人たちが集まって作ったのがまあ最初なんですね。つまんねえ間じゃねえかね。つまあります。で、この会っていうのはどのぐらいのペースで行われてるんですか？あの、まあ、たまたまね、あの決めてないんですよ、どのくらいでやるとかいつやるとか。アバウトで。アバウトで、でもまあ大体月に1回は続いてます。今現在は、はい、毎月やってます。で、その作る場所っていうのはどこでやってるんですか？あの、はい、あの、JA の加工センターっていうところがありまして。どうですかね、いえ、あの今私たちがやってるのは若穂加工センターなんですけどね。若穂まで行ってるんですか？そうなんですよね。それで、あの JA グリーン長野管内には、あの篠の糸、それから川中島の中津支所、それから真島支所、それと若穂に4カ所に加工センターがあるわけですよね。で、あの私たちはその中 の、あの若穂の方へ行ってるんですけれどもね。結構広いところなんですか？そうですね、あの一番やっぱり新しくできた加工所ですのでね、一番あの広いと思いますね。あの設備も一番整ってるかなと思います。なるほどね、はい。で、この指導者っていうか先生はいらっしゃるんです？長谷部さん先生なの？長谷部さん、私は全然先生じゃん。びっくりした。あの岡田先生って言った、あの、指導者の先生が、指導員の先生がいらっしゃってね、あのなんかよくみんなで
同じ年代ですのでね、あ同じ30代かな、ちょっと40、30、40ちょっと超えたくらいの30代、40代、自分で言ってるな、そうですね、はい、はい、で、この岡田先生っていうのはなんかその栄養士とか調理師とかどっかのコックさん、コックさんではないですよね、普通の奥さんで面白い面白い、橋場さん、私のねところ取っちゃダメですよ、あ、そうだコックさんじゃなくて奥さんになってる、失礼しました、本当にこっちが失礼しちゃう、ね、そうですか、はい、わかりました。で、グループのメンバーっていうのはどんな方が多いんですか。そうですね、あの、まあそれも普通の奥さんなんですけど、うん、そう、奥さんで繋がってますね、あ、そうですね、はいはい、あの、まあ、たまたまね、あの集まったメンバーで、あの仲良しグループってわけでは うん、なかったんですけど、うん、あのまあ、昨年7月にできて、その10月まで間もないところですね、うん、長野市の方で行われたあの松代地区の移住体験交流会っていうのが、うん、あのこれ行われたんですね。これはそうですか。あ、そうですね、はい、それで縦、あ、これじゃ、じゃあ、じゃあ縦取らなきゃいけないんだ。あ、そうですね、縦だからどっちだ、こう逆です。あ、逆です、はい、はい、そうですね、それがあの行われた時にですね、松代支所の方からあの交流会、夜の交流会の準備をしてくれということで頼まれまして、まあ30人分くらいですかね、それでまあまだできたばっかりで何もやってないグループだったので大丈夫かなってだいぶ心配したんですけど、まあ、豊坂公民館でおやきだとかきのこ汁だとか里芋の煮物だとかですね、長芋料理とか、まあ、いろんな郷土料理作りまして、であの、まあ、千葉とか群馬とか、うん、あの横浜だとか東京とかですね、あのから見えた方に大変喜ばれました。あのたまたま私はあの旅行でその日は何もできなかったんですけど。いなかったの。いなかったでも後で痛みたくしゃべってるね後でね、あのとっても喜ばれて美味しくできて、でその時の会長の長谷部さんに聞いて、本当にあのあ素晴らしい仲間だなっていうふうにね、はい、あの思いました。すげえ団結力ですね、長谷部さん。そうなんですよ ね、私もあのできてまだ3ヶ月っていう時だったもんでね、どうなっちゃうんだろう。それであの小林さんもちょうどね、もう予定立てちゃ、あっちゃったもんでね、どうなっちゃうだろうと思ったんですけどね、あの皆さんがね、あの頼まれたことだからやるじゃないかっていうふうな声がありましてね、それでもう本当に私もあの感激しました。長谷部さんの人徳かな。ええ、それはないんでしょうけども、うん、でもね、本当にみんなあの一つになってね、そのことがきっかけでこういう仲間作りが本当にあのいい仲間になったんだと思いますね。素晴らしいですね、はい、やっぱりみんないい皆さんなんですね、仲間の中皆さんはね、豊坂の人本当にみんないい人なんですよ ね、 ね、宮坂さんもよくご存知だと思うんですけど、私よく存じ上げておりますよいい方っきんでね、はい、はい、ということで、その1回のパンではどのぐらい、1回パンじゃない、1回にどのぐらい作るんですか。そうですね、あの普通のパン、うん、普通のパンとかね、それから調理パンみたいなものはあの1種類10個ぐらいずつ作るんですね、だから2種類作りますので、まあ、20個近くになったりするんです、まあ、でもその他にパウンドケーキを作るときは、うん、まあ、それは2個とか4個とかですね、まあ、いつも2種類ずつ作ってます。大体その今まで作ったのでもいいんですけど、どのようなパンを作るんですか。そうですね、あのヨーグルトの入ったヨーグルトの白パンとか、ご飯を入れたご飯パンとかですね、だからちくわパンとか塩バターパン、ハイジパンとかですね。それはやっぱり、で一番人気とのはやっぱりヨーグルトパン、ヨーグルトパン。一番人気はね、私たちの中ではご飯パンです。ご飯パン、ご飯パン、ご飯パンちょっとこれ繰り返し作りました。あのなんか持ってきていただいてますね、はい、パンね。ついこの間作ったですね、あのシナモン、やっぱりご飯パン、シナモンパン、二番人気です。一番人気持ってきてくれなかったすみません、美味しいから食べちゃってですね。あ、そう、やっぱり一番人気食べて、これ二番人気。そうです。シナモンパンとからカステラパンなんです、うん、あの美味しいのでちょっと味見、ちょっとじゃあ私、はい、いただいて、これは何ですか。これがあのシナモンの入ってシナモン、ちょっといた、すいません、はい、いただきます。うん、美味しい。うまい。あのね、もちもちしててあのパンじゃないみたい、なんかお餅とパンのね一緒にしたような感じ、やっぱりね、こう
爽やかでね、しっとりしてね、すごい美味しい。こっちは何ですか？こっちもいただいちゃおう。ちょっと甘いと思います。カステラの入ったカステラパン、カステラパン、はい、カステラパンもいただきます、はい、これも美味しい。あのね、カステラの世界一の感じ、カステラの世界一でなんか食べてるみたいな感じでしょ。おいしい、美味しいですね。すいません、もうないんですか？終わり？あ、終わりですか、はい、いや、その食べてないで話しろって、ね、はい、わかりました。じゃあ次行かなきゃいけない。美味しい、本当、口の中にまだね、あの美味しさが残ってる。もう素晴らしい。それとですね、これ18日の日に、作ってるところの写真をちょっと持ってきましたので、この次ですかね、あ、これですかね、あ、すいませんね、はい、はい、これが作ってる時の写真ですか？そうですね、これが挨拶をまずして、はい、その次が、はい、この次が、計量、粉の計量ですね、まずは計量して、はい、計量して、で、これはあのこねてるところですね、これ餅つき機なんです、はい、こねて、はい、それで、これ出したこねたのをこの一次発酵で寝かせてですね、あ、で、これが、そう、もうこれはその一枚ちょっと横に、あ、いいです、いいです、いいです、これです、これです、いいですね、はい、それで今度形にしてですね、それで焼くんですけど、はい、形を作ってですね、で、あ、焼き上がりました。はい、はい、これで出来上がりですね、はい、はい、で、この作ったものはどうするんですか？これはね、全員であの分けて家へ持ち帰るんですけど、この一番最後のところに、あの、みんなで一番、あ、そうですね、この下の、はい、このので、はい、ダンボール持ってって、うちからダンボール持ってって、はい、ダンボール持ってって軽トラックに積んで持ってくる、はい、そうですね、作った時の感想ってどうですか、皆さん、どうですか？あのね、もう自分で最初から最後まで一人でやったわけではないんですけど、まあ、焼き上がった時はね、もうあの、ふわふわっとあったかくていい匂いがして、もう本当に見てるだけでこう幸せな気持ちになりますし、幸せな気持ち、達成感があってね、食べればまた買ったのにまたちょっと数倍美味しい、美味しかった、すごく美味しかった、美味しいですよね。半田さんどうですか？私は、わって感じ、わわかかとかさーとかって、はい、はじめさんどうですか？私ですか？わと、あ、私、やっぱり、あ、わかって言ったからいけないね、すいませんね、じゃあさーって言うか、わーいって感じです、はい、あ、そか、胃を入れましたね、はい、ということで、その作ってる皆さんの意気込みって何かあるんですか？そうですね、あの、まあ、せっかく教わったんですので、うちでも一人でこう作ってみたいなと思うんですけど、なかなかちょっとね、あのパン作りは結構難しいんで、まだ私は作ったことないんですけどね、メンバーの中では、まあ、何回も作ってるよっていう人も中にはいます、まあ、そのうちには私もあの自分でうちで作ってみたいな、はい、そうね、はい、花さんもそうだね、意気込みは、そうです、はい、そうですいつか自分で作ってみたいと思います、はい、はい、はじめさんはどうですか？そうです、私もいつか作ってみたいですあの同じこと言うんだね、テーブルレコードの中ちゃんのね、はい、わかりました。いや、小林さんって、その今ポリシー、今ポリシーじゃない、今あのリーダーとしてのね、リーダーなんですけども、ポリシーなんかあるんですか？そう、私もちょっとリーダーとしての心構えとかね、そういうものが特別あるわけじゃないんですけど、まあでもみんながこう楽しく長続きして、あの行けばいいなっていうふうに思いますので、まあ、無理しないで、なるほど、助け合って、なるほど、はい、行きたいと思います。本田さんも支部、あの副支部長ってことでね、はい、なんかやっぱりこのリーダーとしては何かありますか？そうですね、パン作りだけじゃなくて、あの松代には昔から伝わる郷土料理がたくさんありますので、それをまたみんなで教え合いながら作ってい、いけたらいいかなと思ってます、はい、なるほどね。はじめさんね、はい、はじめさんはその初代の会長さん、はい、支部長さんで、はい、そのどうですか、もう時間もね、なくなってしてしまったんですけども、そうですね、その支部長、初代の支部長としてどうでしょう？今もう本当に十分、あの充実してみんな楽しくやってるんですけれどもね、これからあのますますあの仲間がね、あの増えて、こういう活動が少しでも多くの人たちに知っていただいてね、仲間が増えていけたらいいかなっていうふうに思っています。
素晴らしいね。それと写真ですか、うん、はい、この写真、あ、最後に写真、写真、これかな、あ、そう、これですね、あ、これですね、うん、はい、あの何が楽しいってこうお茶をしてみんなで、はい、最後にいろいろ話をするのが楽しみでね、うん、楽しい時間です。パン作り作ってパン作って、あ、終わった時に一時発酵とか、うん、焼いてる時間が手がかからない時間、空いた時間がありますので、まあそれぞれ自慢料理とかお菓子とか、うちから持ち寄って、そうです、はい、女性はそうですよね、そうですね、皆さん若いからな、はい、そうですか。じゃあなんか一言いいですか、もうちょっと時間もなくなってしまったんで。そうですね、はい、うん、半田さんどうですか、最後に一言何かありますか。あ、右に同じ、はい、右に同じです、はい、長谷部さんどうですか、右に同じ、あ、そうですか、わかりました、はい、そうですね、あれ右に同じですね、じゃあ小林さん言ったら俺と同じになっちゃうもんね、はい、わかりました、すみません、つまらない言葉が言いましたね、申し訳ありません、今日本当にお忙しい中ありがとうございました。こちらこそありがとうございました。皆さん、はい、今日の感想聞いてくんね、うん、いいね、うん、いいねじゃなくてどうだったって聞いてくんね、宮坂さんさ、どうだったって言ったから違う、違う、違う、どうだったって聞いてくんね、あ、だからどうだった、うん、パン美味しかった、パン、あのね、喉突っかかるんじゃなくてね、水用意してこなきゃいけないかなってちょっと構えてたの、いやいや、できればビール欲しかった、あ、そうか、うん、それ後でね、いや、美味しかったね、今日は最高、あ、今日いっぱいあるからもらってって、あ、そうだね、あとね、うん、はい、そういう形でね、はい、皆さん、よかったよかった、お知らせを、はい、ね、池田正夫美術館ね、7月の31日で一応閉館になるっていう形なので、ね、あと1週間ぐらいしかないので ね、 そうですね、ちょっとゆっくりあの、ね、見に行っていただければいいかなというふうに思いますので、よろしくお願いします。ぜひね、おいてください、はいはい、さあ、これは宮坂さん好きなんだよ、なんでしょう、ビール、うん、ビール、あ、さすがビールだ、ね、真田公園でビアガーデンやるよって、ね、行くでしょう、行く行く行く、ね、もう、ね、7月の、ね、29日土曜日、これね、5時からね、8時までやりますよ、ね、その時に、あれですよ、何です、その時に、はい、つまみついてビールついて1000円っていうのね、いいね、ね、いいじゃん、いいでしょう、宮坂さんで行きましょうね、もう、もういつも行っちゃう、うん、ね、その時にね、ライトアップもあるんだよね、真田邸で、まあ、昨年もやりましたけど評判良かったって、ライトアップね、俺行きましたよ、ね、去年、うん、今年もまたやります、ね、写真撮ってきましたよ、はい、お願いします、はい、でもう一つ真っ白再発見というのでね、うん、地形から真っ白な歴史を読み解くというのはね、うん、これまた、7月の29日土曜日、真っ白駅集合でございます、参加費500円、はい、ね、これ私らも下見してきましたけどね、大発見、うん、よかった、やっぱりね、あの真っ白ってすごいなと思います、お城を中心にね、回って歩いて、で麹町まで、殿町、麹町まで行って、ね、お城の公園がありますね、そうですね、まあ、そういった形でね、集まっていただければありがたいなというふうに思います。はい、よろしくお願いします。はい、ぜひどうぞおいてください。はい、皆さん、来週は、来週はね、これもまたすごいんだ、はい。見てください、内閣総理大臣表彰を受けたね、これは大村にいらっしゃるんですね、郷土直樹さんという方、うん、この方ね、あれですよ、29年度緑化推進運動功労者、うん、ね、なんて言ったらいいかな、杉の木で花粉いっぱいあるじゃないですか、うん、これがね、少ないその杉のあれを、あ、なるほど、それをね、どんどん生産してる、あ、花粉少ない、あ、私いいな、私もね、花粉症、花粉症でしょ、私も同じなんだ、だからこういうのがだんだん全国的にね、こういうふうになるといい ね、苗木をね、生産してるんです、まあそういった中でね、どういう形で作ったりとかね、受賞を受けたのかっていうのをね、ちょっとお聞きしたいなというふうに思ってます、はい、マスロにもいろんな方いらっしゃるんで、そうですね、そういう形で、はい、じゃあ来週はそういうね、お話ですね、はい、それでは来週のしゃべくり場所をどうぞお楽しみに、はい、お楽しみに。